タイに行くならこのカードは絶対に持ってね。入れるラウンジは13カ所もあるからね。一番多いミラクルラウンジ紹介しとくね。どこもね、品揃えが良くてね、結構美味しいんだよ。だけど、ラウンジによって違う食品もあるからね。きっとね、桜よりもね、充実してると思うよ。